南疆的和田地新疆ウイグル自治区宝丹市で18日、ウイグル人グループと警察の間で銃撃戦が発生。情報によると20人が死亡しています。今回の事件は2009年のウルムチで起きた流血事件に次ぐ重大な死傷事件だと言われています。当局の民族主義の扇動により、新疆はパレスチナ化しているとの指摘もあります。事件後、当局は宗教過激派のテロ行為だと非難。宝丹市では厳戒態勢が敷かれ、当局による大規模捜索が行われています。一方、世界ウイグル会議は平和的に抗議を行っている抗議者に当局が発砲したことが衝突の原因だと主張しています。中国的武装人员直接开枪打死20名维吾尔人，伤12人，重伤3人，其中受伤的有4名妇女和包括1名11岁的儿童。到昨天夜里为止，已经有70多人被逮捕，而且这种镇压和搜捕目前正在进行。報道官によると、18日朝、100人余りのウイグル人が街頭で宗教への抑圧、土地の不法収用に対し抗議デモを展開。2009年ウルムチで起きた流血事件で失踪した親友の行方の公表を求めたところ、当局がいきなり発砲。衝突に発展したのは平和的に抗議を行っていたのに当局が発砲したからで、責任は当局が負うべきだと言います。このような暴力鎮圧は事態のさらなる悪化を招くだけだと警告します。政府所利用的暴力镇压手段直接导致的冲突，政府应该承担直接的责任，而并不应该将镇压之后而演变成的冲突强加于受害者为的恐怖或者是暴徒。另一方面呢，北京应该吸取教训，如果这种系统性的镇压政策继续推行，那么动荡会进一步的扩大，而局势会进一步的恶化。宝丹地区では武力を増員し、地区への出入りは厳しい検問を行い、ウイグル人のネット掲示板もすべて封鎖されているそうです。当局の厳しい統制にもかかわらず、事態は拡大の傾向を見せています。宝丹市ではウイグル族の釈放を求めるビラが大量に出現し、他の地区にも現れたそうです。また、ウイグル族と漢民族の衝突は当局による意図的な策略で、当局の問題から目線をそらすのが目的だと指摘します。北京当局将政治归宿的军事想尽一切手段和利用各种方式，将其演变成了维吾尔和汉民族之间的冲突，以此来推卸自身的问题。这种手段一直在利用着，而且并没有停止过。人権の面において、同じく被害者である漢民族に対しては、ウイグル人の歴史や文化、信仰に対して真に理解してほしいと訴えます。我们再次呼吁中国的民众能了解维吾尔的历史，了解维吾尔的文化，了解维吾尔的民俗和信仰，尊重了解维吾尔人对于自己未来政治归宿的追求。一方、中国の独立作家で民族問題専門家の王力友さんは、著書「私の聖域、あなたの凍土」にこう書いています。パレスチナの暴動ではいつも子供たちの姿を見かける。王さんは新疆では民族主義と憎しみが煽られ、パレスチナ化しつつあると指摘しています。新東人テレビがお伝えしました。京城石开，捐助新唐人，了却您久远的中国夙愿。